私だって無から飛ぶものを作り出す手は持たない。だが今この局面で必要なのはまさにその力だった。ここへ渡ってくる船の上から沈みかけの航空母艦が見えたのを思い出して道がつながった。アドミラル・アンダーセン、昔の船乗りの名前だ。この船は戦争最初の無人機空襲の時まだ偽装中でドックの中で着艇した。だから修復も早かった。アンダーセンの名は知っている。この前のオーシアの戦争で最後の戦闘機を指揮する空母から飛ばした。浸水し傾斜している飛行甲板から最後の機体を射出したんだ。それが戦争終結につながった。そんな昔話にすら私の心はしがみつこうとしている。他の連中だってみんな同じだ。失敗すれば何が来るのか、人類の歴史の終焉か。オーシア軍は艦上機の他に空軍機をこの船に乗せて占領した大陸の滑走路に運ぼうとしていたらしい。だが陸地の目の前でこんな羽目になった。大当たりだ。格納庫の中は宝の山だった。スクラップクイーンの腕を見るがいい。トリガーも他のみんなも聞いてくれ。作戦は成功した。エルジアの防衛戦力を無力化し、アーセナルバードだってぶっ潰した。だがあの2機の新型無人機がいる。あれらが全てを買い上がった。あのたった2機のためにオーシアとエルジア有志連合の航空戦力はボロボロだ。まともに飛べる機体があるのかさえ怪しい。しかもスクラップクイーンの話だと、あいつらは軌道エレベーターの通信機能を使って自分たちのデータを大陸各地の無人機生産工場に送ろうとしているらしい。自分自身を増産するためだ。しかも戦闘経験を積んで能力的に進化を遂げたデータに更新した上で増殖するだろう。戦争どころかこの星を人間じゃない者の手に渡すことになりかねない。俺たちは何としてもあの2機を落とさなければならない。俺たちが帰り着きたい。俺たちの家を守るためにも。さあ、俺たちにはスクラップクイーンがいる。どんな機体でも飛べるようにしてくれると言っている。最後の大仕事だ。トリガー、行こう。生きてこの戦いを終わらせよう。結構残ってるな。
いいか。作戦を開始する。全員トリガーに続け。了解。了解した。軌道エレベーターには放送通信機能がある。通信インフラがダウンした今、この前に閉鎖する唯一の施設だ。 UAV はその電力の復旧を待ってるんだ。賢い野郎だな。似ている。見守ることでか、そこで座り気を
海底トンネルに侵入。海底トンネルの先は軌道エレベーターだ。トリガー、トンネルに入って無人機を追うんだ。それしかない。だがどこから出る？軌道エレベーターの真下の空間で引き返せる。それでも無謀すぎる。どこへ行くんだカウント。みんなトリガーを頼りすぎんだよ。まさか、おい無事だカウント。その無茶をやらせようとしてるんだろう、トリガーに。奴は特別だ。俺だって、この大バカ野郎。心配するな。俺は前にいた部隊で学んだんだ。トリガーについていけば生き残れるってな。カウント、状況を伝えてくれ。生きてるよ。よし、2機とも無事だな。どういう理屈でそうなるんだ。時間がない。無線はすぐに聞こえなくなる。無人機によるデータ転送にはわずかな時間しかかからない。できればその前に破壊するんだ。いたの、無人機破棄。ついに姿を現したな。
人間の可能性をつなぐロープは残ったよ、じいちゃん。軌道エレベーターの付け根には難民たちの町ができている。今日もユークトバニアから援助物資を積んだ輸送機が飛来して空挺投下している。王女様が世界中に援助を呼びかけて、これがその答えだ。市役所職員みたいになって援助物資を配る仕事は、あの政治犯野郎がいればお似合いだったが、ベルガ人のジョルジュが代わりにやっている。ここにはタブロイドが欲しがっていた新しい体制がある。ミハイの孫娘たちも手伝っている。ミハイか、あの灰色の髪の老人もここにいる。生きて生き続けて、孫の世代がこの先の未来を作り出していくところを、何も生み出せなかった自分が眺めていかなければならないのだとは。それが罰なのか。そんな試練に耐え、大空を飛ぶ自由を失い、この身が老いて朽ちゆくことと付き合わなくてはならないというのか。そうして年寄りが年寄りらしくベッドの上で死んでゆけることこそ平和の意味なのさ。そうしたものをあの子たちはここに築き上げようとしている。今日も新しい難民たちが到着し、そして王女様は星空を眺めてる。ダークブルー、さらにその上の高み。
こえますか？Tu te souviens de nos fleurs préférées qui chantaient tout près de nous du jour de ta déclaration